更年期で女は終わるとかさ、まあ、びっくりしちゃうよね。じゃあ私もう終わってるし死ななきゃいけないのかよみたいな、そんな感じになりますが、皆さんこんにちは。痛みの専門家、富永ペインクリニック院長、富永清です。今日はザ・熟女、更年期から女性は最高になるについてお話しします。このチャンネルがいいなと思ったら、いいね、コメント、シェア、チャンネル登録どうぞよろしくお願いします。励みになります。よくね、皆様のね、よく耳にする言葉で、更年期になったら女は終わりとかですね、もう卒業させていただきますとかね、もう女が終わる喪失感であったり不安とか、女の人自身がなんだか不安になって落ち込みやすくなる、抑うつ傾向なんてね、そういうのが起こりやすくなります。これなんでっていうと、私たちの体の中にある卵巣というね、この卵巣の機能が平均平均年齢 50.6 歳、だいたい40歳ぐらいから40後半にかけて卵巣の機能が一気に停止に向かってしまうからなんですね。そしてその結果、女性ホルモンが私たちの体の中に分泌されなくなる。女性ホルモンの働きというのは妊娠出産に関わる、こういう大事なことはもちろんそうなんですけれども、それ以外にも女性の体全体を守る重要な働きがあります。実は脳においては、脳の不安を抑制してみたりとか、認知、そう、記憶力ですね、そして集中力、こういうのにも女性ホルモンのエストロゲンが非常に大きな影響を与えています。人としての機能が落ちていくわけだし、妊娠する生殖機能を失うわけなんだから、更年期というのは非常に喪失の、女の人にとっては喪失の期間ということになります。しかし私は今日も生きてます。はい、更年期ですが生きてます。なので、更年期になると女は終わりって言っても、私生きてるんだって、まあこういうことでございます。でも生物学的には、まあ平均年齢から言っても、私はまだまだ30年は生きる予定でございます、平均的に言うと。でも閉経から、そこで生殖能力を失って、そこから30年生きるんですね。でも人とかね、ごく限られた哺乳類、それ以外はですね、ほぼ死ぬ直前まで子供を産み続けます。なぜそういうふうになっているかというと、メスが子供を死ぬ直前まで産むことによって、遺伝子を一つでも残そうという自然の働きなんですね。遺伝子にとってはそれが、まあ、合法的でしょうね。でも私たち人は違う。命がある他の臓器が生きているにもかかわらず、だいたい50歳前後で閉経してしまう。子供を産めなくなるというかな、繁殖、生殖能力を失う。それは私たち女性の体にとって何を意味するのか。なぜ私たち女性はその遺伝子ですね、子供を産み育て、産むという能力、生殖能力を停止する遺伝子をなぜ進化の過程で獲得して、どのような人生を送るようなために私たちはそれを停止しているのか、分かりやすくお話ししていきたいと思います。よくさ、こういうの聞かない？更年期で女は終わるとかさ、まあ、びっくりしちゃうよね。じゃあ私もう終わってるし死ななきゃいけないのかよみたいな、そんな感じになりますが、いえいえ死んでないんですけど。ただね、更年期ってなんだっていう話をすると、更年期っていうのは、女性は閉経で確かに生殖活動、ね、出産はしなくなる、終わるだけ、そういうことだけ、いい？で、女性がその後も長く生き続けるということは、生物学的価値が高くあるはずだということも分かる。なんでかっていうと、自然の中で生殖活動を終えたメスがそんなに長く生きられるほど自然は甘くない。でも私たちは生きているということは、閉経した方が私たちにとったら有利だ、社会にとって有利なことがあるからだということが分かりますね。だから生殖だけ、子供を産むことだけが価値ならば、更年期で寿命を終えるはずなんですよ、生物学的には、ね、だから今回の内容はですね、全ての女性と女性を大切に思う人に捧げていきたいなと思います。自然淘汰の本質についてお話ししていきましょうか。遺伝的な自然淘汰の中でですね、より多くの子孫を残す遺伝子を広める、まあ、これが原理原則なわけなんですね。一つでも多くじゃないとなくなっちゃうから、より多くの遺伝子を一つでも残したい。そうすると、まあ、通常はですね、まあ、メスが持っている卵の
機能寿命っていうのは本当はどのくらいあるの？人間がさ、50歳ぐらいで閉経しちゃうじゃない？だから、どのくらいあるものなの？卵としては。っていうと、ゾウとかヒゲクジラとかアホウドリの卵は最低60年は生存するっていうことが分かってる。いい？ってことは、人間が50歳前後で閉経しても、実は卵っていうのは、卵子っていうのは生き続ける能力があるんじゃないか、本来。っていうことなんだな。で、55歳のゾウっていうのは、まあ、高齢部類に入るんだけれども、95% のメスゾウは、その前に死に絶える。いい？ 55 歳まで生きられるけど、多くのメスはその前に死んじゃう。でも、55歳のメスゾウは、最盛期のメスの半分の生殖能力を保持してる。いい？だから、高齢のゾウでも、半分ぐらいは、ピーク時、若い時の半分ぐらいは生殖能力があるから、産もうと思ったら産めちゃう。わかる？で、私たちに遺伝子的に非常に近いと言われているチンパンジーやゴリラは閉経を経験しない。ってことは、閉経っていうのがどれだけ特殊なことかということがわかるね。で、閉経のメカニズムっていうのを簡単に考えてみると、人の女性が閉経することは多くの子孫を残す能力を失わせる。そういう遺伝子を担わせてるっていうことなんだよね。ってことは、一番最初のより多くの子孫を残す遺伝子を広めるということに関しては、反対の機能じゃないか、閉経システムっていうことがわかるわけね。じゃあ、人の女性はそういう遺伝子を残す、この卵の機能だったりとか、閉経しない霊長類に比べて何してるかっていうと、人の女性は閉経しない方が有利だから、そういう遺伝子を持ち込んだんですよ、自分の体の中に。そして、閉経年齢が高い女性の遺伝子を、もしよ、自然淘汰の法則でいくならば、なかなか閉経しない女の人の遺伝子が優遇されて残ってくるはずじゃない。でも、そうなってないんだよね。うん。これは、アメリカのフッター派っていうね、厳格な宗教団体があります。いいですか？このフッター派っていうのはね、避妊を禁止してるんです。なので、このフッター派の女性っていうのは、栄養条件はいいし、もう、妊娠期に入ると、みんな子供を産み始めるの。それで、生物学的に出産ができる、可能だっていうとこから、もうずっと出産し続けて、だいたいすぐ子供を産み始めて、平均2年間に1人ずつ出産を繰り返していかれるのね。そうすると、最終的に、閉経するまでで平均すると11人ほど、まあ、お子さんを持つと。すると、まあ、彼女たちは栄養があるし、しっかりメンテナンスしてるんだから、閉経、もっと産みたいっていう気持ちもあるんだからと思うじゃない？でも、やっぱり、そう、49歳ぐらいでその妊娠が打ち止めになる。だから栄養状態が良くって、もっと産みたいっていう気持ちがあっても、やっぱりね、閉経の遺伝子のメカニズムには勝てないっていうことがわかるのね。ってことは、人には閉経するんだと。子孫を死ぬまで出産させないシステムが私たちの体には組み込まれているっていうことなんだな。じゃあ、それは人だけのオリジナル、人しかしない獲得していない遺伝子なのかというと、そういうことではないんですよ。もうね、哺乳類でメスが閉経する他にもあります。例えば具体的に今日はシャチの例を持ってきました。でもね、あとね、ゴンドウクジラとかそういうのもいるんですけれどもね、まあ、シャチがよく研究されてるんで、シャチの話でいきます。シャチ、1970年代から2016年まで、ワシントン州やカナダのブリティッシュコロンビア州沖のシャチを対象にして研究したっていう、ね。で、シャチっていうのはね、数十頭から母系集団でこう一塊になって、まあ、移動して泳いでお魚とかをね主に取って生きているらしいんです。でそれで今回研究したのは英国ヨーク大学の D.W. フランクスらの研究です。2019年 PNAS 米国アカデミー賞に発表されております。ということで集団で調べた母数の数、シャチの数は母方の祖母、まあ、ファミリーでね、移動してるんでね、母系集団で。お母さん方のおばあさんシャチは726個体。そして、子供と言われる若いシャチは378個体。まあ、これを対象に調べてみました。そうすると何が起こったかっていうと、
だいたい平均的にはシャチっていうのは2歳で離乳していきます。いいですか。生まれて2歳で離乳してオスの平均寿命が50歳、そしてメスはね、なんとね90歳まで生きる。しかも平均年齢が40歳、ってことは日本人モデルに近いでしょ。メスは90、オスはまあちょっと早いけどね、50で、うん、平均も40歳、ってことはメス50年何してんだろうねってことが気になるでしょ。そうするとこの研究でね、何が分かってきたかっていうと、母方の祖母が生きている子供シャチと母方の祖母が死んでしまっている子供シャチの寿命を調べていった。そうすると母方の祖母が生きている場合が最も生存率が高かった。しかも祖母はそうなんだけど、祖父、おじいちゃんは生きていようがいまいが子供の生存率にはあまり差がなくて、そして存在価値が少なかった。なかった。ね。人間の場合はね、またちょっとそういうふうなことじゃなくって、おじいさんが、まあ、例えばさ、長老であるとかさ、部族の長であるとかさ、何らかの分野で大きな影響を持っていると、生存率や存在価値が非常に上がるかもしれないけれども、シャチのように集団母系社会の中で、まあ、生殖を終えて、そして子育ても母系社会でおばあちゃんたちが中心にやっているっていう社会においては、最も生存率、子どもの生存率に影響するのはおばあさん力だったってことなんですね。なので、まあ、シャチのオスの寿命がメスより短いのは、次世代に対する貢献度の違いではないかというふうに研究はまとめられています。いいですか。じゃあ翻ってシャチから人間の女性の寿命についてもう少し深掘りしてみましょう。では私たち、まあこれ2016年の厚生労働省のデータですが、日本人女性の平均寿命と健康寿命についてお話ししましょう。平均寿命っていうのは、まあ、亡くなる年齢ですね。 87.14 歳だと今言われています。女性ですよ。そしてですね、健康寿命、一人で生きていかれる寿命っていうのがだいたい 74.79 歳だと。ということは平均を 50.6 歳、ね、平均平均年齢だとすると、ここにそうですよ、24年も平均した後で自分一人で活動できる時間があるということになるわけなんですね。じゃあなんでこういう時間を平均することによって人間の女性は獲得していったのか、これは何のために使うべき時間だというふうに考えられて、これはね、人の子供が親に依存する期間が他の動物に比べて極めて長いということが影響しているのではないかと考えられています。例えば道具を使う能力、包丁を使ったりとかさ、フライパン使ったり火を使ったりさ、で子供が言語を学習するのには10年以上人の場合はかかる。で簡単な生活トークじゃなくてね、あの専門用語とかね、そういうのが分かるようになるのに10年以上かかる。そして経済的な自立をするのにももちろん10年以上かかるだろうと、人社会では。なので母親からすると、末っ子が少なくとも10代になるまでは生きていなければ、その子供たちの遺伝的投資を失ってしまうっていうリスクがあるのね。だから一人の子供が赤ちゃんで生まれたら、10年間は何があっても10年以上ちょっとね、育て続けなければいけないという、こういう投資しないと、まあ、遺伝子が残せない。で、しかも高齢出産になればなるほど、この出産自体が死ぬ確率を上げてしまう、ハイリスクになる。母親が死んでしまうと子供が全滅の可能性もあるよね。ちっちゃい子とかがいたらね、さっきの2人ずつこう産んでいってるのを死ぬまでやっちゃうと、そういうリスクが上がってくると、ちっちゃい子たちは全滅してしまう。また授乳しながら子を養い続けるっていうことは、激しい労働による自分自身の体力の消耗があるから、子育てだけじゃなくって自分自身の寿命が非常に悪影響を受けてしまう。で高齢出産のリスクも上がってしまうということで、人はそういうリスクの中でどうも子供を産む数を減らした方が多くの子を生き延びさせることができるんじゃないかということに気がついて、閉経システムというものを自分の寿命の中の遺伝子に組み入れたのではないかというふうに考えられています。人の戦略、まあ、シャチもそうなんですが、少なく産めばかえってたくさん育つ、こういうふうな、ね、あのシステム、こういう遺伝的な
自然淘汰に対する自分たちの考えついた閉経システムはこういうことだったんですね。いいですか。で、これが少なく産めばたくさん育つというのが原理原則です。じゃあ次に、子供を産まなかった女の人はどういうこととか、孫がいない閉経後の女性の役割はじゃあどうなんだい、孫をあの24年間で次の世代の世話をするということに非常に活動的に使える時間であり、遺伝子の若い船を守ることができる時間ではあるが、でもそうでない人たちは、女性はどういうふうに考えで価値があるんだ、まあ、こういうふうなことに一つ踏み込んだ研究があります。クリスティン・ホークスの人類学者です。タンザニアの狩猟採集民ハッザの調査についてお話ししましょう。うん、これはね、人間の性はなぜ奇妙に進化したのか、シャレド・ダイヤモンドっていう人がね書いた本から引っ張ってきました。いいですか。このタンザニアのね、狩猟、男の人狩り行ってる狩猟、そして採集ってことは木の実だったりとか、いろいろ取ってくね、草の根とか、そういうのを取って暮らしているハチャ、その中の女性の年代別の採集能力、取ってくる女の人の仕事をしている、この能力について年代別で調べてみました。そうすると何が起こったかっていうと、食べ物を取ることに対して費やす時間っていうのは、閉経後の女性が最も長く、7時間費やしています。そして若い10代の子とか新婚さんの妻の場合は3時間しか食べ物を取る時間がありません。で、既婚で乳幼児を育てているお母さんは 4.5 時間です。ということは、閉経後の女の人が集中してずっと7時間食べ物を取っている。しかももう一つは、食べ物を取ってくる効率です。効率っていうのは経験値が非常に大切ですよね。ということで、やっぱり10代の女の子よりも30代の女の人の方が、同じ植物を取ってくるとしてもね、あそこにあの実があるよとか、この木はこうやって実を取ると簡単にうまく取れるよっていうのが経験値で分かってくるでしょ。なので少女よりもやっぱり30代の方が採取効率がいい。そして驚くべきことには、祖母世代は採取効率については落ちないっていうことが分かったんですね。なので、私もあこれかなと思うんだけど、私愛媛県松山市で、まあ、富永ペインクリニックやってるんですけど、整骨がやってるんですけども、みかんの国なんですよ、いろんな柑橘の。そうするとみかんの木を切るアルバイトの人ね、一気に狩るアルバイトとかあるじゃない。そうすると初めて行った20代30代の男の子よりもね、70代80代の高齢の女の人の方が単位時間あたりにたくさんのみかんを取ってくる、収集してくる。あれは何なんだろうと思ってね、どういうことだと思って見てたの、私そーっと。そうしたら、こうカゴを持ってるの、同じカゴよ。そしてこうハサミも同じようなハサミを持たせてもらえるんだけども、みかん持つじゃない。でこうやってみかんの葉を避けて、こんな1,2,3みたいにして、そしてこう茎が変に残ってたらこう成形して、そしてこう入れるわけよ、カゴにね。そうすると1個時間になって、時間大体わかるでしょ、取る時間でね。もうみかん農家さんの慣れていらっしゃる70代の女の人を見る。そうするとね、カゴがこういう風にあるじゃない。そしてこのハサミ持ってるじゃないとね、円を描くように取ってくる。無駄な労作がない。でこういってシュッといってプンと取ってパンと入れたら終わる。でしかも切ってるみかんの円もこうこんな斜めに切れてたりとかね、そんなんじゃないの。後で成形がいるような形じゃなくて、このみかんの最適な根元の水平切りをパンってこの行ってパーンと取って、そのままの形でプンと入れるの。だから動作は決して早くないのだけれども、取れてくるみかん、収穫されたカゴの中のみかんにはものすごく差ができる。もう初めて行ってみかん狩りでやってる人たちはすごく効率が悪い。だからこの経験とか年数やってるっていうのはすごく大きいね。ということで、ハチャの女性は閉経後女性が1日に持ち帰る食料が一番多い。そりゃそうだ、時間は一番長いし効率が高いんだから。食料を部族に持って帰る人々、一番持って帰る人々っていうのは部族にとって非常な重要な労力層だと思いませんか。労力源ですよ。
で、しかも自分が食べる分以外それ以上のものを持って帰ってきますから、余分な食べ物を分け与えるということになりますね。そうすると部族全体の子どもたちの栄養が上がって遺伝子を残すということになってきます。そうするとそれプラス自分自身の社会的地位も上がっていくわけなんですね。そりゃそうですよね。いい仕事してますもんね。あの子たくさんまた取ってきてくれたよ、あの人いつも頼りになるね、なんてね、そんなことになってきます。なので閉経は何のために私たちの体の遺伝子に組み込まれているんだっていう話をすると、閉経をすることによって孫同士の能力が上がります。そうです、あの閉経以降24年生き残るその労力、貴重な労力を自分が出産し続けるわけではなく、そうではなく出産時死亡リスクを回避しながら孫同士をして遺伝子を残すという戦略に入りましたね。そしてもう一つは自分自身の持病も飲みます。これはね、その死ぬまでずっと出産して育児して授乳してたら消耗しちゃっても死んじゃいますからね。でしかもですね、その自分自身の寿命が伸びるっていうことは非常に経験とか知恵を残していくということになると、集団の中での圧倒的優位性とか重要性が個人的にも立場が上がっていくということになりますね。その結果、この貴重な閉経後の長寿であろう女の人たちの知恵と経験によって部族全体が生き残る鍵であるというふうにも考えられています。この部族全体の生き残る鍵っていうのはね、本当にね、世界中で、文字がない時代なんかは特にそうだったんですけれども、例えば1976年、南西太平洋サイクロンベルトに位置するソロモン諸島、レンネル島の研究、ジャレドダイヤモンドの研究になります。ね、そこではね、果物をね3つに分ける、ね、食用、常に食べる食べ物、果物と絶対人が食べちゃいけない食べ物と、そしてもう一つはね、日常は食べないんだけど飢餓の時だけ食べる果物っていうふうに3つに分けてるのね。そういうふうにして、どうしてそういうふうになってたかっていうと、1910年に破壊的破滅的なサイクロンがその島を襲ったの。その時に普段食べてる果実が全部やられちゃったんだけれども、残ったその食べていいのか分かんないような、そういうふうなものの中でこれを恐る恐るこういろんな処置をしながら毒を抜いて食べたというのは、その経験を覚えている長寿のおばあさん、80を過ぎた人がいらっしゃるんだな。そういう人たちが文字はなくても口で伝えたりとか経験を残していく。そうするとですね、自然災害、大災害や部族間闘争におけるそういう時にね、あの時はこうやってやって生き延びたとかね、そういうのの記憶が集団を守る遺伝子として残る、ね、もしこれがよ、死ぬまで赤ちゃん産んでて自分がヘロヘロになってたらね、そういうの残りにくいよね、わかるよね。だから男性より長寿である女の人、こっちの方にですね、記憶が残って体験や知恵が蓄積して社会的な価値を持っていくということで、その閉経後の女性の価値というのは非常に個人的にもそうなんだけれども、その子どもたちにもそうなんだけど、社会的にも非常に大きな影響を与える、そのようなシステムであるということなんですね。まあ皆さんだから更年期が来たっていうことは、そんなに負の側面、確かに私も更年期障害でしんどくないとは言わないよ。朝が起きにくかったりとかさ、物忘れがひどいとかさ、いろいろあるじゃん。だけどそれ以上に得ているものもたくさんある。そちらに目を向けてみると、ああそりゃそうだっていうことに気がつくわね。こんにちは、富永紀夫です。この動画をご覧いただき本当にありがとうございます。現在ジョイが教える特別なテクニック動画を無料公開しています。下の概要欄から進んでぜひ見てみてくださいね。スマホの方は動画タイトル横に下向きの矢印マークがあるので、そちらをクリックいただけると URL が表示されます。スマホの方はそちらからチェックよろしくお願いします。今よりもっと性生活を豊かにしたい方、必見の動画です。概要欄のリンクからどうぞ進んでください。